今回のしくじり先生は大渦雲海賊団船長スクワード先生。ついにあのしくじりをテレビ初告白。当時の心境を赤裸々に。俺はまんまと海軍の策略にはまり、親父に深手を負わせた。そんな間抜けで裏切り者の俺に親父はこう言った。はい、次のページ。バカな息子をそれでも愛そう。ここで俺はようやく騙されていたことに気づき、そして絶望した。すまねえ親父と泣き叫ぶことしかできなかったが、そんな俺にマルコ隊長がこんな言葉をかけてくれた。はい、次のページ。この動画の続きはアベマで。最新作は無料。さらにアベマプレミアムに入ると過去の作品も見放題。まずはこちらをクリック。